マシュマロ焼いてます。食べんの？食べるそこまで見たらいいね。できちゃう。火に刺してない人して。そうっすね。きつね色でいいのに。ごめんね。初めて見たこれ。どんだけサクサクが好きなのよみたいな。カリゴマのおお、食べるか食べた。